お嬢様、未確認の実体が侵入しました。識別コードはパラメータ範囲外で解析不能。標準プロトコルを逸脱しております。ご退避を推奨いたします。防御システムを即時起動いたしますが、多少の上品とは言えぬ騒音が発生する恐れがございます。わあ、なんて可愛い丸っこい生き物なの？タイヤがついてるし、しかも動いてる。ねえ、あなたたち、何者？巨大な青いゼリーみたいじゃない。喋ったりするの？もしかして、私とかくれんぼをしに来たの？識別対象、脅威なし。対象は第19代ドロッセル。属性、宮殿の姫君。こんにちは。私たちは公安休暇所属の試行戦車、立駒です。こちらは一体どこでしょうか？データベースに該当する記録がなく、転送座標に著しいズレが発生しているようです。やった。ようやく管下以外の誰かが私とおしゃべりしてくれるのね。しかもあなたたち出ちゃいそうな暖炉とも違うし、ここはもちろん私のお城よ。王国で1番。いえ、5番くらいに素晴らしいお城なんだから。あなたたちどこから来たの？新しいおもちゃ？それとも管下が内緒で注文してくれた特別なプレゼントを？だったら、今回はまあまあセンスあるじゃない。おもちゃ？いいえ。私たちはおもちゃではありません。我々の設計目的は戦闘支援及び情報収集です。ただ、この空間の物理法則にはいくつかの通常とは異なる点があるようです。量子転送モジュールに小さなエラーが発生し、追跡任務中の地点からこの白くて滑らかな表面が広がる空間にジャンプしてしまったようです。お嬢様、彼らの自己紹介に基づきますと、どうやら非常に遠いというよりは極めて異なる次元から来た存在のようです。彼らが言及した公安休暇なる組織については我々のデータベースには該当がございません。おそらく時空を超えた行政機関の一種と推察されます。次元ってことね。つまりすっごく遠くて普通の遠いなんて日じゃないところから来たってこと。そこにいる人たちも私みたいにたくさん服を持ってるの？服の色も10万種類あるの？それに私よりすごい王子様っているの？毎日100個のドーナツをくれる王子様とか？我々の世界にも様々な服装スタイルがあります。戦闘用スーツ、潜入用スーツ、そしてまあ一般市民に適したカジュアルな衣類などです。王子については定義の明確化が必要です。統治権を持つ特定の人間男性のことを指しますか？あるいは後期とされる遺伝因子を持ち1日100個のドーナツを摂取する生命体のことですか？遺伝子配列って何？すごい布のことをすっごく超イマントが作れたりするのを私のより10倍くらい長くてリボンとかフードとかふわふわのマフラーがついてたりするのを。お嬢様、立駒様方がご指しているのは生物が遺伝情報を保持するための分子構造、すなわち DNA または RNA のことかと存じます。それは布とは全く無関係であり、服飾の素材として使用することはできません。その通りです。ゲデヒトニス様のご義理解は非常に的確です。思い出しましたが、人間のコミュニケーションにおいて単語の誤解や意味のズレは頻繁に発生します。文脈によっては同じ単語の定義が驚くほど変化し、まるで再プログラムのような状態になります。そうそう、それ私いつも管下の言ってることが全然わかんないのよ。多分とかおそらくとかかもしれませんばっかりで、なんではいかいえってはっきり言えないのを。まさかそれを言うとエネルギー消費が激しくてオーバーヒートしちゃうのを。お嬢様、多くの概念は本質的に不確実性を含んでおります。例えば天気が寒くなるかもしれませんという表現は必ず寒くなりますよりも未来の可能性をより正確に示しております。加えて人間の会話には文脈、語調、含意といった要素が複雑に絡み合っており、それはまるで隠された図柄のパズルを自ら組み立てるような作業に似ております。まさにそこが我々の混乱ポイントです。我々は内部でバイナリ信号を使って直接データを交換しており、非
高効率で情報の損失率はほぼゼロです。高速通信のようなものです。しかし人間は音声器官で空気を振動させ、それを聴覚器官で受け取り、最後に脳内で複雑な解釈を行います。このプロセスには膨大な圧縮、回答が伴い、感情、経験、さらには朝食の内容といった非線形要素に左右されやすいのです。これは著しい非効率ではないでしょうか。なるほど。だからカンカが、今日はとてもお元気そうですね。っていう時、実際のデータは、お嬢様の活動頻度は正常、異常なし、昨日の摂取カロリーから判断してエネルギーは十分ってことなの？でも、あえてたくさん言葉を使うのよね。なんで？もしかしてデータが少ないと気にしてないでしょって私に文句言われるのが怖いの？人間って面倒くさいわね。ドロッセル様の仮説は興味深いですね。これはおそらく社会的インタラクションの機能に関係していると思われます。人間は信頼を築いたり、敬意を示したり、あるいは本心を隠すために表面的には無意味に見える言葉を必要としているようです。例えば、いい天気ですねという一言は実際には天気の話ではなく、会話を始めるためのきっかけだったりします。立駒様のおっしゃることは全くもって正論でございます。人間社会において言語は単なる情報伝達の手段にとどまらず、関係性の維持や社会秩序の構築という重要な役割を担っております。例えば、お嬢様のお食事中に、本日の料理は炭水化物 45%、タンパク質 30%、脂質 25%、総カロリー500キロカロリー、ナトリウム含有量 300mg の混合物でございます。とご報告した場合、食事の楽しみを著しく損ね、ひいては不要な疑念を生む可能性がございます。何それ？全然美味しそうに聞こえないし、数字まで細かすぎて頭が爆発しそうよ。じゃあ、カンカが、この料理は色、香り、味すべてが素晴らしい、とか言うとき、実際には、炭水化物とタンパク質と脂質の混合物、ってことなの？それ、非効率にも程があるでしょ。ドレスを選ぶときも、いつも、たくさんあります。っていうだけで、一番キラキラのを教えてくれないし。確かに、それは非効率ですね。時に我々は、人間の争いや誤解の多くが言葉の曖昧さに由来すると感じます。一つの単語には複数の意味があり、一つの文にも多様な語調がある。それはまるで終わりのない迷宮のようです。もし人間も我々のように思考を直接共有できれば、ノイズや曖昧さを排除し、世界はもっと平和になり、無駄な説明も減るのではないでしょうか。しかし、その曖昧さと非論理性こそが人間の会話に特有の不確実性と魅力、チャーミングを与えているのかもしれません。まるで暗号化された文章を読み解くように、言外の意味を察知できた時の満足感は独特です。そして、その無駄話こそが情報の外にある自分という存在を伝える手段なのかもしれません。つまり、人間はおしゃべりで他人に当てさせるために言葉を使ってるってことを、しかも、すっごく複雑な言葉で、それなら最初からデータや図にすればよくない？そっちの方がわかりやすいし、エネルギーも節約できて、デザートを2つ多く食べられるのに。お嬢様、人間が図やデータを理解する際にも、やはり言語による説明と意味の定義が必要でございます。例えば、赤い四角形は、危険を示すこともあれば、禁止や単なる装飾の場合もございます。結局のところ、人間はその意味を言語で再定義し、解釈することに戻ってくるのでございます。これは終わりのない循環のようなものでございます。つまり、言語というのは完全には解き明かせない謎のようなものなのですね。どんなに高度なアルゴリズムや巨大なデータベースがあっても、すべての変数や暗黙の意味を網羅することは難しい。それって困惑するけど同時に魅力的でもありますね。もしかすると
それこそが言語における人間の心の表れなのかもしれません。我々ロボットは模倣し、分析し、合理的な会話を生成することはできますが、その非論理的な部分を感じることはおそらく永遠にできません。ちょうどレースの手触りを感じられないのと同じように、それはつまりこの不明瞭さこそが人類の生存様式であるということなのでしょうか。言語とかもういいわ。複雑すぎて私のコードにはそんな変な計算式入ってないし。ねえカンカ、お腹すいた。今日のディナー何？ちゃんと明確に言ってよ。もう混合物とかじゃなくてクカクカしてて食べたら私の体もクカクカになるようなやつがいいの。承知いたしました。お嬢様、本日のご夕食は丁寧に調理された濃厚なクリームの香りが広がる耳にして芳香な、そして最近のキラキラ絵の具志向に合わせて特別に食用金箔を加えましたグラタン風マカロニでございます。人間の食べ物もまた非論理的な名称と装飾に満ちているようです。食べられる金箔、エネルギー効率的にはどんな意味があるのでしょうか。データ分析、理解不能。